ねえシオン、最近アルフェンと仲良くしてる？急にどうしたの？何の話？ごめん、気になって。ほら、前はアルフェン通覚がなかったけど、今は違うから。そうね、正直彼の通覚が戻ってから出会えば悩まずに済んだのにって思うこともないわけじゃないけど、それでもああいう形で出会ってなかったらこの気持ちだってなかったはずだし、難しいわね。気持ちはわからなくもない。形は違うが、私も永遠に触れることができない相手がいる。ミキウダのことね。だがアルフィンは生きているだろう。それにまだ未来がどう転ぶかわからないんだ。そこまで不安になる必要はないと思う。私だってシオンに触れたこと一度もないけど、でも私がシオンのことどう思ってるかは伝わるでしょ。そうね、出会った頃の私への態度きつかったものね。いや、昔はほら私もあまり何も知らなかったし。え、じゃなくて。言いたいことはわかるわ、ありがとう。それに触れ合えなくても気持ちを伝える方法はあるものね。わかりやすいところではやはり料理だな。特に相手の好みの料理は効果絶大だ。思うところがあるなら料理に込めてみてはどうだ。そうね、やってみるわ。アルフェンの好みに合わせると私たちが大変なんだけど。まあここは応援ということで私たちも頑張ろうな。